次に西岡新くん、西岡くん、日本維新の会の西岡新でございます。本日は質問の機会を与えていただきましてありがとうございます。国土交通行政に関連して、質問をさせていただきたいと思います。先日ですね、4月26日に新たな海洋基本計画が閣議決定をされました。我が国は排他的経済水域ではですね、世界第6位であり、まさに堂々たる海洋国家でもあります。私も先般、この国土交通委員会において、この海洋基本計画についてのですね、質問をさせていただきました。今回の基本計画の策定で、今後5年間の日本の海洋政策の方向性がしっかりと定められたことにですね、大変力強さを感じておるとともにですね、これらの作業に関わられた皆様方に感謝を申し上げたいと思っております。その中で、この海洋再生可能エネルギーとしてですね、浮体式洋上風力発電についても以前の質問で触れさせていただきましたが、先日の NHK のニュースでですね、その風力発電と海の潮の流れで電気を起こす張力発電を組み合わせた世界で初めての複合型の発電装置が今年の秋にもですね、佐賀県沖の海域に設置をされ、実証実験が始められる、そういう報道がありました。まだ実用化については時間がかかるのでしょうが、例えばですね、瀬戸内海にも張力発電に適していると思われる場所がありまして、それは来島海峡であります。先般この私の選挙区でもありますので、この今治市沖に浮かぶですね、もともと村上水軍の本拠地でありました来島屋ですね、その近くにあります小さな島と書いて尾島、馬島にですね、こう行った際にも、この実際来島海峡を見てまいりましたが、潮流は大変速く、そして変化も多いんです。来島海峡は最大10ノットに及ぶですね、潮流が、各所の渦を作り出しておりまして、この潮流によって、6時間ごとに航路が変わる、世界で唯一のですね、変則航法の場所でもあります。この潮流発電についてはですね、地元も着目しておりまして、民主党政権下における緑の文献改革推進事業の一環としてですね、今治市や、愛媛大学が、この調査を行い、実用化に向けて検討してきたという経緯もございます。それに、今回洋上風力発電も一緒にできるのであればですね、この海洋再生可能エネルギーとして大いに期待できるのではないかというふうに思っております。早期実現化に向けてですね、取り組んでいただきたいと思いますし、またこの海洋基本計画の中にもですね、重要な位置づけの一つとなっているこの離島対策についてはですね、この私の選挙区も非常に多くの離島があります。人口の少ない島では3人しか住んでいないところ、定期航路ももちろんありません。そういうところからですね、私の事務所が把握しているだけでもですね、25の有人島があるということでありまして、私もこの衆議院の任期中にですね、全ての島を訪問をして、現場の声をしっかり聞いてですね、実情を把握したいと思っておりますので、改めてこの課題についてはですね、後日質問をさせていただきたいと思っております。いずれにしても今回策定された海洋基本計画における国交省の役割というのは非常に大きなものがございます。海洋産業を戦略的に育成しての国際競争力の強化をはじめ、海洋開発の産業化、メタンハイドレートなどの海洋エネルギーや鉱物資源の開発、海上輸送の安全確保や船員の確保、育成等々ですね、まさに取り組むべき課題が山積しております。ここはですね、具体的な数値目標をしっかりと設定をして、工程表を作って着実に実行をしていただくことが肝要であると思いますし、我が国の新たな可能性をですね、海に求めていく、べきであると考えております。安倍総理もですね、この資源大国につながる海洋開発では、日本に新たな海洋可能性をもたらすイノベーションとして、省庁の縦割りを打破し、司令塔機能を強化して、力強く進めてまいるというふうに施政方針演説でも述べられておられます。
この点に、今回の海洋基本計画が基本計画策定におけるですね、国交省の取り組みについて大臣のご所見をお伺いしたいと思います。太田大臣。我が国は国土面積38万平方キロ、昔は37万平方キロと、小さい頃は勉強したんですが、最近は38万平方キロ、そして大事なのは世界6位の排他的経済水域447万平方キロであると、ここのところを今回の海洋基本計画では、この意義というものをもって、世界有数の海洋国家たるべき、対応をしっかりしていかなくてはならないということが今回の海洋基本計画の閣議決定の内容でございます。そういう意味では海洋政策が一層重要となっているということから、いくつかの重点的なものがありますが、今ご指摘をいただきました一つはエネルギー政策というものが、海洋をというものを含めたエネルギー政策というものの確立、それが大事である。特にご指摘のあった洋上浮体式の洋上風力発電の促進ということをはじめとして、海洋再生エネルギー関係の施策の推進と、同時にもう一点、メタンハイドレードやレアアース、こうしたことが、海洋資源調査の進展を踏まえることが大事であるということが一つ大事な点でございます。造船の地域に、西野先生いらっしゃるわけですが、これが非常に大事になってきて、浮体式なものとか、あるいはそこに、プラントを設置するとか、さまざまなことが、非常に造船技術がそうしたことで、これからさらに生きていくというふうに思っておりまして、その点も大事なことと同時に、そしてさらにご指摘でありました離島の振興ということと、この遠隔離島である南鳥島や沖ノ鳥島における、活動拠点の整備、海上保安体制の強化、こうしたことが重点的に書かれた、今回の、海洋基本計画ということになっています。これは内閣挙げてのものでありますけれども、私どもとしては、海上保安庁も有しており、エネルギーについても十分考えていかなくちゃならない課題ということでありますから、ご指摘のようにどう推進していくかという具体論ということを進めていきたいというふうに思っているところでございます。西岡君。ありがとうございます。まさにですね、この日本の将来を決めるこの大事な5年間になると思いますので、大臣にはぜひリーダーシップを持って、しっかりと進めていただきたいと思っております。次にですね、観光についての質問をさせていただきたいと思います。先日日本政府観光局の発表によると、平成25年3月の訪日外国人数は85万7千人で、3月としては過去最高、前年同月比でも 26.3% 増となっております。これは通年単月でもですね、過去2番目ということで、ありますが、その要因として、この安倍政権誕生後のですね、円安で、日本での支出に対して、割安感が広がっていることや、震災からのですね、影響が薄らいでいるというような、理由が考えられております。観光庁としてですね、この点、この訪日外国人数の増加にの要因については、どう分析されておられるか、お聞かせいただきたいと思います。井出観光庁長官。お答え申し上げます。3月の訪日外国人数の増加については、先生の先ほどおっしゃった数字でございます。1月から3月までの、累計で見ましても、225万人を超えておりまして、この第一四半期としては過去最高でございます。18% 増ということでございます。その原因で要因でございますが、ご指摘がございました円安
そしてまた震災からの、訪日外客者数の回復ということございますが、まあ、その他にも私どもといたしましては、そもそも先ほどの、震災からの復興、いわゆる風評被害の払拭ということで、力を入れてきたわけでございますが、この最近におきましても、いろいろなジャーナリストの招請とか、あるいは、大規模な特にアジアの各地で開かれている大規模ないわゆる旅行博への出展や商談といった活動を通じての訪日客の誘致、そしてまた韓国だけについても申し上げましても3月の3連休の時期にターゲットを絞った大規模な広告などといった形でいろいろ訪日プロモーションの強化あるいは工夫に努めておるところも要因の一つではないかと思います。その他にも日本を発着する航空路線、増便あるいは新しい路線ということが LCC のみならずいわゆるレガシーキャリアについても行われております。例えば成田空港だけ取ってみましても、今年のサマータイムの最初と、昨年のサマータイムの最初を比べますと、1週間あたり40便余り増えているということでございまして、こういった航空路線の拡充も要因の一つではないかと思っております。ただ今年の目標といたしましては、訪日外国人1000万人という目標を立てておりますので、実は18% 増というペースではちょっとまだそれに届きません。そういう意味で今まで以上の積極的な取り組みが必要であると考えているところでございます。西岡君。ありがとうございます。やはり観光庁の施策の効果なのかは検証していくことは必要であろうと思いますが、国別でもですね、先ほど長官の方からお話がありましたように韓国また台湾東アジアなどがですね伸びてきておると、特に東南アジアにおいてはですねタイインドネシアフィリピンが前年同月比ではですね 70% を超える驚異的な伸びを示したことは明るい材料でありますし、その一方でですね、この中国がですね、逆に 21.5% 減のですね、102,300人とですね、かなり減少しておる状態であります。これについてのですね、要因については観光庁としてどのように考えておられるのか、また国あるいはですね、地域ごとに細かい数値目標を観光庁は作っているのでしょうか、また、もし作られているならばですね、その点についてもお教えいただければと思います。井出観光庁長官。申し上げます。ご指摘のようにASEANからの、旅行客は大変著しく増加しております。一方中国からの、お客様は残念ながら前年比減少というところでございます。この原因でございますが、やっぱり中国についてはどうしても団体客を中心に、尖閣の影響が出ているのではないかというふうに考えております。もう一方ASEANにつきましては、これはもちろんマーケット全体経済全体がですね ASEAN の諸国大変好調で伸びている、中間層が増えているということもございますし、それに加えてまた私どもの方でも、積極的なプロモーションをやっております。昨日からも実は ASEAN だけを目標に、ターゲットにした、ASEAN のトラベルマートというものを、東京で、昨日の夜から開いて商談会で、ASEAN の、バイヤーの方に来ていただいて、日本に来る旅行商品を今作っていただくというようなこともやっております。そういった要因であろうかと思います。で、ご指摘 のマーケットごとの目標でございますが、1000万人の目標の中で、そのマーケットごと主なマーケットごとに目標を設定をして、その目標を達成するために、それぞれのマーケットの中の、セグメント、例えば年齢層とかあるいは、所得層とかそういった、若干細かいセグメントも分けて具体的な事業を実施しているところでございます。西岡君。
ありがとうございます。中国に関してはですね、やはり尖閣問題というものは両国間に対影響を非常に、あるわけでありますが、韓国もですね、その竹島問題があると。しかしながら韓国はですね、前年同月比で 37.4% と、非常に増えている状態であります。中国もですね、今旅券を持っている中国人が4000万人時代というふうに報道にもあるようにですね、やはり団体だけではなく個人の旅行客をターゲットにしたですね、施策を観光庁としても進めていくべきであろうと思いますし、その点に関しては今後も努力をしていただきたいと思っております。そういった面ではですね、その海外での PR というのが非常に重要となってきております。小泉政権時代にですね、確かようこそジャパンというような取り組みをしてですね、海外での PR 活動や業者の招聘などを通じてですね、積極的にこの観光についてですね、訪日外国人を増やすということについて取り組んできたわけでありますが、それでですね、そのようこそジャパンにおけるその効果というのはどれだけのものがあって、その分析や検証などは観光庁内でどれほど進んでいてですね、現在の施策にどう反映されているのか、生かされているのかお聞かせいただければと思います。井出観光庁長官。お答え申し上げます。ご指摘のとおり、ビジットジャパンキャンペーンを始めまして、10年間経っております。ちょうど10年目の節目になっております。その結果は今まで、もともと、800万ははるか遠い数字から始まったところでございますが、800万人台まで持ってきたということで、中期的に見て、効果があったと考えております。それからつい最近この数年間を見た場合もですね、特に2011年の、東日本大震災の結果、大幅に平成23年は落ち込みまして、622万まで落ち込みましたけれども、昨年は、1年間ですで、にリバウンドして、836万人ぐらいまで戻ってきております。これはその間ですね、本当にいろんな風評被害対策について力を入れてまいりました。そういうことで本当に海外の旅行会社メディアだけでなく、いろんな有名な世界の有名なアーティストなども含めてですね、日本は大丈夫だというふうな正確な情報発信をご協力いただきまして、そういった形で1年間でですね、リバウンドしたということでございますので、この短期的に見てもですね、そういったビジジャパンキャンペーンの効果が震災からの復興という意味で効果を生んでいるんではないかというふうに考えているところでございます。西岡君。ありがとうございます。5月11日付のですね、朝日新聞の記事によりますと、政府の成長戦略素案にですね、平成29年までに訪日外国人数を今の現在の目標のですね、2倍の年間2000万人に増やすということが盛り込まれるというような報道がありましたので、観光庁に問い合わせたところですね、事実ではなく正確な数字はその平成28年までに1800万人の目標というのが本当のところだということでありました。非常にそれだけの目標を達成するにはですね、今までの施策に加えて、さらにですね、さまざまな取り組みが必要であろうと思っております。報道されているところであると、例えばお聞きするところであると入国審査のですね、緩和や韓国などのようにその東南アジアからの観光客にはですね、ビザなしの短期滞在については認めるなどの対策、ビザの発給要件の緩和というのも考えられると思いますが、この点についての観光庁のお考えというのはどのように思われますか。太田大臣。ビザの緩和はものすごく大事だというふうに思っておりまして、今年とにかく1000万インバウンドということで、
目標を抱えておりましたが、私の心の中には10年前から1000万1000万って何をやってんだというものが、ありました。そういうそこの中にいくつか、大きくやっていかなくちゃならないことの一つがビザの緩和であろうと思います。先ほどの1000万ということとかいうことの今年増えている要因というのはですね、私のこうザクッとした感じではですね、日本が経済的に元気になるというようなことは一つ大きな要因だというふうに思うんです。暗い人の周りには人は集まらないとこう言いますが、元気な人のところ、明るい人のところ、ここに座っている委員の方は大体政治家明るい人多いんですけど、人は元気で明るい人のところに集まってくるというのは日本が元気になるということが非常に大事だというふうに思っておりますが、そして交流を激しくしていく、来るのを待ってんじゃなくて行くということが大事。そういうことからいきますと、円安ということもあるんですが、国が元気になって経済交流をしっかりやっていくというようなことが非常に大事なことだというふうに思っています。ビザの緩和はそういう意味では非常に大事なことで、これは他省庁にも渡ることなもんですから、なかなかこれまで進んできてこなかったということがありまして、観光立国推進閣僚会議を今年3月に総理の下で立ち上げましてですね、そこで、各省庁をまたがる諸問題、特にビザの問題等はそこで解決しようという動きを開始をしたところでございます。で、できるだけですね、早くこのビザ制度をどの国ではどうするかというようなことも含めてというふうに思っておりまして、いっぺんに全部とかなんとかというわけじゃないんですが、できるところからやっていきたいということで、今鋭意進めているという状況にございます。西岡君。大臣ありがとうございます。ビザ発給の緩和についてはですね、それこそ関係省庁が非常に多くありますので、警察庁からすれば、外国人の犯罪件数とかそういった問題も出てくると思いますし、そういうようなことでありますが、いずれにしてもですね、この3月のですね、訪日外国人数が増えているということでありますので、当初目標としておる1000万人のこの数値にもしかしたら現実的に届くかもしれないということでありますので、その点はですね、我々も協力していきたいと思いますし、やはり大臣がおっしゃられたように、やはり元気で明るいところに人が集まるということでありますので、我々日本維新の会もですね、与党の皆さんとその点についてはしっかりと手を携えながら、日本の観光立国観光推進に振興に努力してまいりたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。私の質問を終わらせていただきます。ありがとうございました。